レイオフピッチ、ランナースタートを切らせてセンターですが、どうでしょうか。落ちました。さあランナー入ってきまして、バックボード見送る野球、初打点もありな、もうしっかり持ってね、投げなければいけないですね。空振り三振、最後は力で出てきてました。7回の裏、ここのポジションは合うかもしれないなというふうに思いますし、さあ打ち取った当たり、レフト、ここは尻固めで入っている頭の近くでスリーアウト、移籍初セーブの秋吉陽、フルカウントです。センターへの打球、これは西川です。ちょっと下がっています。落下点が入りました。打ち取った当たり、ショートです。打ち上げました。ファースト中田翔が掴みます。さあ宮西、これで条件は完成。次の目標も伺います。何を目標に次は投げていきましょうか。もちろん301ホールドを目指して頑張ります。ボロンです。中盤大きいぞ、中盤伸びていく、ホームランゾーンにこれは軽く届いた。ワンに来日第1号が生まれました。ツーランホームラン、台湾の代表、大阪で一発、はいですね。最後空振り三振、三球三振、昨日もロドリゲスには全く西浦合っていませんでした。ワンアウト、最後は空振り三振、ジェットリーアウト、金子5回を0点に抑えています。さあこれは西二塁間抜いていきました。2人返ってこられませんか。田中健介の今季初ヒットはタイムリーヒットになっています。セカンドへの打球、渡辺さばいてスリーアウト。斉藤佑樹、久しぶりのノーマンバンで1個捕まえます。これはレフトへの打球、 It is going God で同点弾、軌道からやはりこれはどうなんだ。 Going, going, see you later, goodbye。 太田大志第4号、取られたらすぐに取り返すぞ。なんだこれは、レッドの打球は頭を越した。杉谷健士が最後決めました。自らのバットで勝負をつけました。これも変化球だ。さあ山川の意識をそらしました。変化球、じゃあステンラッキー、中村拓也初球から打っていきました。ここはサード石井和成がいます。一塁投球、セリアと杉浦が2イニング連続の3でもったいない選手の存在というのがね、非常に大きいという話でした。これはどうでしょうか。センターへの打球ですが見送りませんね。あっと西川がベース際でキャッチ、ナイスプレイ。これ多くなっています。島の渡りはサードがカットします。何でもカット、最後はまっすぐ空振り三振。いや素晴らしい、終わってたって言ってました。さあ、どうぞ、ひらねばがさばいて、これでスリーアウト。ブラッシュ回したい、レッドが出てきます。近藤が抑えてスリーアウト。外、まっすぐ
ト地打球。一回これ下がりますか。これファンからもらったんですか。そうですね。ですか。さあ雨宿りも終わりました。西川歩き。ここでインサイド、これはふわりと上がっているぞ。フェンス際エレスガーン、ね、杉谷拳士がまた応えました。今シーズン第1号。手を下したのは金島投手だったかなというところですね。そうですか。いやしかしサイレントトリートメントでしょうか。杉谷もちょっとこうハイタッチに行きたいんですけれども、うん、今度はどうだ、なんだなんだ、これはエレスガーン、ね、バックトゥーバック、まさかの杉谷決心、2打席連続だった。2本ホームラン放ってベンチに帰って、あの時のベンチの様子、あのサイレントトリートメントですか、ちょっと解説していただきる。サイレントトリートメントって言われるんですけど、あれサイレントサイレントでただの無視じゃないかなと思ってます。センターに持っていった中田の打球がランナーで秋山の主将スタンドインホームラン。第10号2桁ホームランの同点。詰まりながら持っていった、この打球がどうだ、今度今日3本目の勝ち越しのタイムリーヒット、セカンドを狙った、今度5試合目の打点が勝ち越しのタイムリーヒット。今的にはしっかりこう成功できたいところですね。いい当たりだ、ぐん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 伸びて、どんな思いで打席に入ったんですか。まあ、その前のイニングでですね、杉谷拳士君が、まあ、ちょっとミスを犯してしまいましたので、このまま行ったらまた拳士みんなにすごく文句言われて、へこむだろうなと思いながら、まあ、なんとか取り返してあげたいなと思う気持ちで、打席に立ちました。入った瞬間の感想いかがでしたか。でも拳士の顔が思い浮かびましたね。チャンスですよね。おっとぐんぐん伸びていく、入った、今シーズン第1号、立山さん予想通り、清宮の今シーズン第1号、本拠地札幌ドームで生まれました。マリンズは作りたいですよね。このチェンジアップで代打のバルガスを三振に抑えています。チェンジアップ、これは全て変化球で三振を取っている有原。初球打ちに詰まっている、ピッチャーの有原自ら一塁に送ってスリーアウト。ファイターズこの3連戦3連勝。しかし上原空振りの三振、このファイターズラインの中でファイターズの選手の中で一番足が速い選手が来ますので、ここは、ね、その中で上原がいいピッチングを見せました。それとも力で勝負してくれるとか。変化球打った、中田翔の打球はレフトスタンドだ、満塁ホームランを打ちました。ファイターズ中田から始まっています。どうだ、これはどうだ、3着中だ、3塁ランナーが向かって大きなプレー、
勝利、連敗を。まっすぐ追ってライトに上がっていました。ライトのライン際追いついてスリーアウトになりました。その球で最後は引きを取りました。最後は素晴らしい球でした。まっすぐ空振り三振。いや、ここも金子最後はストレート最終勝負で落ちました。最後は外1回目は三振した。なかなか打てる投手じゃないんで、本当必死に行きました。守っては、6人の投手の完封履歴を上げることになりました。試合前には黙祷も捧げました。特別な日でもあったと思うんですが、そのあたりはいかがですか？試合前にも、選手みんなで話したりして、思い返すことがありましたし、こうやって、皆さんがドームに足を運んで、試合を見て、応援してくださってるんで、なんとか僕たちもこうやって野球できてるんで、本当皆さんに感謝したいです。
北海道出身の杉浦投手にとってもやはり特別な一日だったと思います。まあ、野球をできることにまずしっかり感謝して、まあ僕たちはしっかり試合の中で、諦めない姿勢っていうのを、見せられたらいいなというふうには思ったので、まあ勝つことができてよかったです。これはセカンドへの打球、赤城追いつかない、帰ってきました。近藤健介のタイムリーヒット、ファイターズ先制のノーチュー。知れないこの打席です。どうした健介、強い打球だ、さあフェンス直撃、素晴らしいバッティングだ。199本目のヒット、ファイターズ一矢報いました。田中健介のバットで涙の1499安打目。